私は日本共産党を代表して所得税法改正案に断固反対の討論を行います。本法案に反対する最大の理由は来年10月からの消費税増税を強行しようという点にあります。今国会これまでの質疑を通じてこの消費税増税はやってはならないことが失礼しました。今年10月からの消費増税を強行しようという点にあります。今国会これまでの質疑を通じてこの消費税増税はやってはならないことがいよいよはっきりしました。こんな深刻な消費不況の下で増税していいのか。家計調査ベースでも GDP ベースでも消費税は 8% 増税の打撃を回復するに至っておりません。この指摘に総理も家計消費について水面上に顔を出していないと増税前を回復していないことを認めました。ならば消費不況に追い打ちをかける消費税増税など絶対にやってはならないではありませんか。消費税の最大の問題は低所得者ほど負担が重い逆進性です。総理も逆進性を認めました。一部税率を 8% に背負いても今回の増税で逆進性が一層強まることは明らかであります。政府は消費増税の際に低所得者対策を取ると言います。しかし住民税非課税世帯でない低所得者の高齢者世帯には何か対策があるのか。茂木大臣は大学の学費の軽減や給付型奨学金を挙げました。これが高齢者のみの世帯に恩恵が及ぶ対策なのでしょうか。年収200から300万円の単身の勤労者への対策があるか。茂木大臣はマンション購入の際の税制措置を挙げました。食費も住居費も切り詰めている収入の少ない単身勤労者で一体マンションが購入できる方がどれだけいるんですか。全く支離滅裂な説明ではありませんか。政府の対策では逆進性を持つ消費税増税の矛盾は解消しないことは明らかであります。政府は住民税非課税世帯への対策はあると言います。しかし住民税を非課税としている世帯に重い負担となる消費税増税を重ねることは生計費非課税の原則に真っ向から反しております。富を増やし続ける富裕層、内部留保を積み上げ続ける大企業を優遇している不公平税制こそ改めるべきであります。総理肝入りの増税対策として 5% ポイント還元が打ち出されました。中小小規模事業者を支援するためといいます。しかしキャッシュレス決済を導入すれば事業者は手数料も維持費もかかり利益が削られます。それを補うだけの売り上げは増えるのか。政府はキャッシュレスを導入したから必ず増えることを保証できるという話ではないと正直に答弁しました。一方キャッシュレス決済導入を避ければポイント還元策によって売り上げが落ち込むでしょう。これのどこが小規模事業者支援なのか。零細業者いじめではありませんか。天下の無策ポイント還元はやめるべきであります。さらに複数税率とセットで導入されるインボイス制度は重大です。政府は161万の免税事業者が課税事業者に転換し新たに発生する消費税はの負担は1事業者平均15万4千円との見込みを明らかにしました。その試算の根拠は1事業者あたり売上は約550万、利益は約150万円です。ここに15万円を超す消費税は極めて大きな負担であります。今でも多くの事業者が消費税を価格に転嫁できずに苦しんでおります。日本商工会議所の調査では消費税増税分を価格に転嫁できる見込みと答えた小規模事業者は5割程度、消費税が価格に転嫁できなければ事業者はどうやって消費税を納めるのか。何度聞いても政府は価格に転嫁できるように取り組みたいと繰り返すだけでした。インボイス制度の導入は利益がわずかな事業者に未然に切って消費税納税を強いることになります。小規模事業者を苦境廃業に追い込むインボイス制度の導入は撤回すべきであります。最後に重い消費税増税を国民に求めながらトランプ政権言いなりに米国製兵器を爆買いし大軍拡を進めていることは断じて許されるものではありません。消費税増税は中止し
オール負担の税制改革に踏み出すことを強く求め反対討論とします。